まあ、こう話になんかほっこりしちゃいましたが、はい、さあ、アッシュさん、今日のメールのテーマお願いします。今日のメールのテーマはほっこり話。はい、ほっこり話、はい、ラジオネーム太っちょ塾講師さん、はい、皆様おはからです。おはからです。大雪で電車が止まり、うん、入試会場に向かえなくなっていた親子、入試会場に送り届けてくれた人たちの話にはほっこりしました。あ、話にはほっこりしました。はい、しかも最後に乗せてくれたトラックの運転手の方は試験開始に間に合うように配送先に4時間遅れてまで入試会場まで直接送ってくれたそうです。すげえ。さらに驚くことに、作文試験に出題された課題が私が感動したこと、ああ迷わず前日からのいきさつを書き見事に合格したそうです。すごい、いい話、いい話。今週末は大学入試センター試験です。うん、もうそうですよね、もうそうでした。週末はアッシさん、今週も受験生にエールをお願いします。ではラジオを聞きの受験生の皆さん、エール、届いた沖縄の方までよかった。これ意味あるのかな。あ、あるよ、元気もらえるからね。続いてラジオネームトゥーパンプスさん、はい、初めて海外赴任した時の話です。イギリスの田舎町のアパートが私の家になりました。近所のスーパーへ生活用品を買いに行ったんだよと。そうすると店員のおばちゃんが、あんたどこの国から来たんだい、この店は初めてかいと私に言いました。そう、初めて来ましたと答えると、そら大変だ、私が案内してやるからと、サラダ売り場からほったらかして、店の入り口から出口までどこに何が売ってるのか、どこにお手洗いがあるのか、どのように支払うのか、1時間くらいかけて隅から隅まで案内してくれたそうです。お、優しい、優しいですね。だから私はその経験から、あの新しく赴任してきた、ね、人にはあのおばちゃんと同じことをするようにしていましたと。そんな私の海外でのほっこり話でした。すげえ。そのおばちゃんは群馬弁なんすか、どっから来たんだよ、ね、ちょっと案内してやっからほったらかしてって言ってたんですよね。イギリスのね、そうね、書いてあるもん、そう書いてあるから多分。すげえ群馬弁っぽい読み方だったから、なんか向こうで群馬の人に会ったのかと思っちゃった。多分英語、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 あのどこから来たんかい、聞けるまでなって。英語、英語なのか。わかんない。ラジオネーム赤城山大噴火さんはね、はい、脳外科の病院の診察待ちで、うん、隣にいたおばあさんにね、すいませんけどどこが悪いんですかと声をかけられて、はい、しばらくの間お話ししたことがあるよ、うんうん、この年で若い人とお話しするのはめったにないんです。あなたはシャツ1枚ですけど、私は寒いから3枚着てるのでびっくりしてつい声をかけたんですといただきました。おばちゃん、おばさん、おばあちゃん、おばちゃん、ねえ、うん、だからおばあちゃんって結構声かけてくださるからほっこりしますよね。そうですね。私も慰問活動行ってるので、はい、病院とか老人ホームに、うん、そうするとおばあちゃんたちが泣いて喜んでくれるんですよ、おばあちゃんおじいちゃんが。へえ。そう、ずっと泣いてて、あーちゃんに会えて、うん、踊って歌ったりとかするから来てくれてありがとうって孫みたいな娘みたいに思ってくれる。いいですね、そういう元気を送って、うん、足行くと大体寝てますけどね。お笑いやって、あの反応ないなと思ったら、あ、寝てたんかいっていう、よくありますけどね。いいな、涙もらってずるいわ。面白い。ラジオネームドビンチョビンハゲチョビンさん、はい、ほっこりな話というよりは本当にほっこり温かいって話です、はい、パパが白金回廊を私に買ってきてくれたよと、うん、フリース生地の袋に入っていて、袋から出すと触れないほど熱々なんだって。袋に入れて服と服の間に差し込んでいます、うん、首の後ろあたりを温めるとほっこり温かいですよといただきました。今の時期には欠かせないアイテムですね。欠かせないアイテムですね。寒いですから。そしてラジオネームルルちゃん、はい、自動販売機で買ったおしるこを飲みながらほっこりして聞いてたよと。はい、ありがとうございます。自動販売機に1000円入れたらお釣りが全部100円で出てきてほっこりしなかったよ。俺全部10円で出てきたことありますけどね。嘘でしょ。もうなんかめっちゃ面白い。あそこいっぱい出ちゃってなんでこれって。マジで焦ったことある。持ってますね。もう芸人やめない方がいいですよ。もうやめたって、もう当の昔に芸人やめたんだ。当の2週間前でしょ。ラジオネームハワイのママちゃんは、はい、息子ちゃんが描いたね、ワンちゃん、うん、ゴールデンのワンちゃん、はい、色合いがね、優しいクリーム色と若草の色合いがね、一足早い春を感じましたと。ほっこり。ママちゃんほっこり。春はやっぱほっこりしますね。しますね。
ラジオネームまこっちゃんもね、この放送5分しか聞けないけど、はい、ほっこりしながら聞いてるよといただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。どこ聞いてくれたかな、気になるな。どこね、交通情報とかじゃないですか。藤井さん頑張った甲斐がありましたよ。はい、よかったよかった、ありがとうございます。さあ、というわけで今日はほっこりエピソードで皆さんからお便りいただきました。はい、ありがとうございました。